今日はテントを忘れましたので、キャンプ場でタープを借りました。じゃじゃーん。簡単。ナイフいいな。まだまだ下手くそやな。まあ初めてならいいっしょ。ワークマンの焚き火なかなかいいっすよ。あったかい。わお。うまそう。